にちは、チップ&ダイスのチップ役、木戸あかりです。皆さんこんにちは、チップ&ダイスのダイス役、高柳智代です。この番組はボードゲーム情報サイトチップ&ダイスの中で紹介したボードゲームや実際にチップ&ダイスのサイトで購入できるボードゲームを紹介する番組です。はい、実際に私たちで遊びながら紹介していきたいと思います。はい、さて前回はフラッシュワードというゲームで遊びましたね。遊びました。いやー面白かった。面白かったね。あのくらいシンプルでポンポンってやるのがやっぱり分かりやすくて、どこでも誰とでもできる感じがね、いいよね。ね、すごく面白かったんですが、今回はどんなゲームなのか楽しみですね。はい、ということで早速ですがゲストの方をご紹介したいと思います。はい、お一人目は声優の畑沙央子さん。はい、そしてもう一人同じく声優の相原ありささんです。どうぞよろしくお願いします。では自己紹介お願いします。はい、声優の畑沙央子です。よろしくお願いします。はい、声優の相原ありさです。よろしくお願いします。お願いします。前回も来ていただいて、今回もお願いします。お願いします。そして相原さん、はじめまして。よろしくお願いします。ボードゲームはよく遊んだりとか、たまにやります。おお、はい、ゴキブリポーカーとか。ゴキブリ、なんか衝撃破れたとかっていう、なんかこういうボードゲームがいるんです。ちょっとそんなに詳しくはないんですけど、やったことはあります。素晴らしい、力心強いですね。心強いじゃあ一緒にぜひ遊んでいきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。告知などがありましたらここでお願いします。私あのツイッターをやっておりますので、ぜひぜひあの畑沙央子で検索すると出るので、どうぞ皆さんフォローよろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、私もツイッターやってるのでぜひフォローお願いします。お願いします。多分今この下のこの辺に出してくださってると思います。すごいぜひ皆さんチェックお願いします。それでは早速ボードゲームを始めていきましょう。皆さんよろしくお願いします。お願いします。それではゲームの準備が整いました。今回プレイするゲームはこちら。はい、ギャラリーおうちさん制作のファイブカラーズです。はい、このカードはですね、5種類の5色のカードがあります。このカードを使ってゲームをしていくんですけども、ルールを簡単に説明すると、プレイヤーは、全員常に手札に5枚を持っているようにして、はい、で自分の手札から最初に2枚ずつ、次に1枚1枚っていうふうに順番に出してって、計4枚のカードを出していくんですけども、まあ、計4枚出し終わった後に、そのテーブルの上を見て、一番カードの枚数が多かった色が得点に入ります。ここに数字が書いてあると思うんですけども、この数字が点数になります。で、ちょっと気をつけなきゃいけないのが、4人プレイ、今回4人プレイなので、7枚以上出るとバーストといって、そのポイントはなしに、なしすぎも良くないんだ、だから、あ、この人この色で高得点を狙ってるぞって思ったら、逆にバーストさせて阻止する点数を取らせないっていうこともできます。あ、なるほど。あとは例えば赤が3枚、黄色も3枚、オレンジも3枚とかだったら、その同じ数出されたカードもなしに。難しい、結構条件がいろいろある。そうだから、いろいろ考えながら結構頭を使ってやっていくゲームになっております。はい、はい、ということでとりあえずじゃあやってみながら、はい、ちょっとルールはちょっと把握していただいて、はい、あれ、いっぱいあると、あれ、私もちょっと言えない、あれちょっとこのね、この枚数はすごい大変。確かに、なんか結構たくさん、これがなくなったら終わりってことなんですね。そうですね、この手札じゃない、山札から全部なくなったら終了という感じなんですけども、まあ今回はちょっと時間を見つつ、はい、やっていきたいと思います。なんか逐一5枚にこう手札を必ずしていくから、意外とカードもすぐなくなりそう、そうしちゃう。5枚ずつ配っていきたいと思います。はい、ありがとうございます。どうぞ。ありがとう、はい、ありがとうございます。なんだろう、どんなカードが出るか。手札の運もあるからな。なるほど、そうですよね、なるほど、運もありますよね。よし、じゃあまず
最初に出す2枚を決めましょう、はいはい、どうしようかな。はい、じゃあ一斉にオープンしていきましょう、はい、せーの、はい、はい、おー、 うわー、オレンジが7枚出ますと、1、2、3、4、5、あと2枚かなるほど、なるほどね。じゃあ手札を補充していきましょう、はい、引いたので、はい、今なるほど、どうしよう、難しい、おお、いやー、1枚ずつ出す場合は、あ、伏せなくて大丈夫、はい、このまませーので出します。じゃあいきます、せーの、はい、はい、おお、マジかマジか、攻めるねやばい、オレンジだ、オレンジ剤だ、やばい、なるほど、あーどうしよう、よしミスったかもしれない、待って、どうしよう、じゃあよし、どうしよう、難しい、いやー、どうしよう、もうこれ出すしかないな、はい、はい、せーの、はい、うわーバーストした、やられたやられたということは、今回は赤が一番多いので、赤だけがポイントが入ります。あ、すごい、すごい、すごい、赤以外のカードは捨て札で、はい、さらに、はい、ということで、また手札を5枚にしていきましょう。はい、楽しいです、これ。楽しいけど、めちゃめちゃ楽しいな決めた、ほい、はい、それでは一斉にオープンしていきましょう、はい、せーの、はい、はい、おお、おお、なるほど、すごい、みんな揃えてきたこれが欲しいみたいな、じゃあ補充、はい、よいしょ、はい、おー、はい、あ、難しい、いや難しい、決まった、よし、せーの、はい、おお、そうですか、あー、いや、難しいな、あ、どっちに行くんだ、みんなどうするんだ、どうしたらいいの、私これそうですね、ここで何弾けるかでだいぶ変わってきますよね、本当に変わります、いやそうか、お、ここで、そうか、はい、先生どうしよう、よし、はい、決めた、せーの、はい、うわー、あー、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、あ、やばい、青も黄色も、あー、あーら、あーら、ということは、オレンジが勝つ得点になります。うしゃー、どっちも外れた、悲しい、まあ、難しい、得点できないわ、難しいな、これ、はい、頭使いますね、頭使いますね、これで、じゃあ行きます、はい、せーの、はい、おお、緑が、緑だ、緑が多い、そうか、なるほど、なるほどな、難しいよ、なるほどな、読めない、どうしたらいいんだろう、はい、はい、せーの、はい、お、1、2、3、4、5、え、1、2、3、4、あ、もう緑が危ない、あれ、あれ、緑が危ない、あ、危なくない、もう終わっちゃって、緑が死んでる、すでにみんな欲張りすぎ補充、この段階でもうドボンすることあるんだろうね、早い、じゃあもうこれ出すしかないじゃん、はい、はい、難しい、せーの、はい、お、1、2、3、4、5、あ、うん、1、2、3、4、あ、赤ですね、赤が得点になります、危ない、変形かと思ったよし、やっとポイントゲット、いいよ、はい、難しい、どうしよう、どうしよう、よし
はい、決めた。決まりました。行こうかな。せーの、はい、はい、おー、なるほど。いや、うん、なるほど、なるほど、どうしよう。2枚。いや、これすごい、なんか頭使うからだんまり考え込んじゃう。次、何に色が出るかなみたいな。本当に全然思った通り発光がない。よし、決めた。決めました。はい、せーの、はい、はい、おー、なるほど。緑、緑危ない。緑、3、4、5、あー危ない。下から上か、京都上げるか。うわー、どうしよう。とりあえず補充。ほら、補充、補充、これ、これ次第。はい、うん、そうか。うん、できた。よし、決めた。うん、せーの、はい、お、バスト。緑だけ残ると思ってたんだけど。ということは、青が得点。青が得点。青かな。あっという間にもう結構終盤になってきてる。よいしょ、よいしょ。あ、次ラストだと。ちょっと待って、ここで取らないと。どうしよう。よし、決めた。よし、はい、はい、いきます。せーの、はい、はい、おー、めっちゃ割れた。そうか。なるほど。どうかな。ほ、そう、来たか。手札が、手札が微妙。決まった、はい、決まった。せーの、はい、はい、おー、やばい、赤が、おー、おお、なるほど、なるほど。はい、はい、はい、そうか、はい。待って、どうしよう。どっちにかけるか。決めた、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 はい、せーの、はい、お、あれ、お、1、2、3、4、5、6、あれ、赤も青も、青も青が消える。あ、ということは緑が、緑が、緑が来ると思う。ということで、これ2点を計算していきましょう。わ、テス、いや、全然取れなかった。はい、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 私、きと10点です。お、お、めっちゃ持ってる。めっちゃ持ってる。高柳23点です。すごい、すごい。はた21です。おー、すごい。相原13点です。おー、ということは今回の優勝は高柳選手です。やった。ね、すごい。いや、でもすっごい頭使うゲーム。頭使い面白い、やってみると意外と単純というか、やることはね、読み合いが難しいけど、いや、めちゃめちゃ楽しかった。結構バーストとかしちゃう、ね、バッティングも結構あって、まさかのこの色かみたいな。そう、そっちもみたいな、最初に思ってなかった色があった。難しい。お二人はどうでしたか。惜しかった、ね、なんか今思ったらこれ点数足し算するので、なんか狙ってたカラーとか高いポイントを出してればよかったなとか。確かに、確かに惜しかったです、うん、私もこうバーストさせたくても手札がなかったりして、うん、そうですよ、手札がみたいな時もなんかその同じ数だったらダメみたいなのもあって、うん、それで救われたりとか、うん、結構戦略性がすごくあるなと思いました、うん、頭使いました、ね、面白い、使いました、ということで、今回は、ファイブカラーズというゲームで遊んでいきました、はいはい、お二人ともありがとうございました。ありがとうございました。ここで皆様から届いたメールを紹介していきたいと思います。はい、こちらプライベートドリアンさんからいただきました。ありがとうございます。紀藤さん、高柳さん、こんにちは。こんにちは。さき
家のキッチンに G が出ました、うん、辛すぎるもう大パニックです。お二人は G 対策などしていますかということで、いやもう辛すぎ、想像しただけで辛すぎる、虫ダメだもんね、うん、ダメダメダメ、やだやだ、 G は本当にやだ。なるべく私は食べ物を部屋に置かないようにしてる。あ、確かにそれ大事。高校生の頃、うちあんまりそもそも G 出ないんだけど、うん、高校生の頃にその部屋で勉強のお供にちょっとお菓子をむさぼっていたら G が出たことがあって、マジか、もう二度と部屋でお菓子食べないと思って自分の部屋に出るの嫌だね。いや最悪だった、本当怖かった。なんかあれ黒い影がと思ってふって天井見たら天井歩いてて、イエーって、やだやだG、こっち来てから G に遭遇した。全然、なんかその街を歩いてて、うん、サザみたいなのを見るけど、家では出ないな、うん、家をきれいにしてれば出ないんじゃないの。いや、そうだよね、家をきれいにしてたら基本的になんか近隣の家がやばくなければみたいな。確かにそれはある、ね、だから飲食店が下に入ってるマンションは危険とか言うよね。言うね、ね、やっぱ食べ物によってきちゃうよね、うん、G は。だからキッチンだもんね、この人も出たの、ね、キッチンはね、いっぱいなんかブラックふんたらみたいなの置けばきっと巣に持ち帰って全滅してくれるに違いないそうだね、そうだね、対策はそのぐらいしかできないから、もう死んだ状態で処分するのも私嫌で、確かに死んでるって思ってもちょっと無理だから、今後も現れないようにお互い気をつけていきましょう。頑張ります、頑張っていきましょうありがとうございました。ありがとうございました。番組への感想などはこちらのメールアドレスに送ってくださいね。お願いします。そしてボードゲームの情報は毎週木曜日にチップ&ダイスのサイトにてご紹介されています。そちらから実際にボードゲームもご購入いただけますので、ぜひぜひチェックしてみてくださいね。お願いします。チップ&ダイスのサイトで購入いただきますと、チップ&ダイスポイントというものがもらえまして、はい、そのポイントでグッズ交換ができます、うんうん、ますので、詳細はチップ&ダイスの公式サイトをご覧くださいということで、皆様からのお便りお待ちしております。お願いします。本日は高校堂へお越しいただきましてありがとうございました。またのご来店をお待ちしております。